はい、今回なんですけど、さっきね、ロケマサが10万円ね、自分のお金でガチャをやっていました。はい、僕もやります。影響されたんですか。はい、でシロナは僕そんなにめっちゃ好きなわけじゃないんで。なるほどね。はい、僕ねちょっとこんなところに入ってちゃダメなんですよ、ミモザさんは。あ、確かに最初ミモザだからな。助けないといけないんで。あ、救出、救出します。3番行ってきます。大さん、じゃあ木肌出たらくださいよ。いいよ、やっと。え、いいですか、そういうの。いいっすよ。じゃあ僕リザードンで。オッケー。軽いっすね。もう絶対ミモザ、でも僕ミミッキもこれの絵じゃないやつの PSA で持ってるんですよ。へぇ、だからミミッキも欲しいっすね。最初は弾かせめるタイプなんだ。駆け引きとかあんまないタイプ。え、駆け引き。しかも駆け引きじゃない、だって僕正面衝突派だもん。裸で入れるタイプですよ。これじゃない。あ、なるほどね。いきます。はい。マグは、え、ドリレプス。え、あれ、これやばいな。闇だぞ、やばいぞ、ささげさん。一応もう一個終始するかもしれないですけど。やばすぎて。いや、多分これですよね、多分。いきます。はい。え、え、あれ、言語てか、すごいカード反ってるな、ここ。これはやばいな。やばい。これちょっと自腹で、ね、俺だったら無理っすね。確かに。もうこの時点で俺だったらもう俺だったら帰りますね、これ。きついぞ。いや、もう言いましたもんね。これを。まあでも、ミモザ、ミモザなんで。いや、選んでいくわ、本当に。やっぱり。確かに。端から攻める戦法は結構、あれっすよね。どれか攻めていかないとあれじゃないですか。あ、売り切れ一列、はい。まあ確かに、端に入ってる。これマジやばいかもしれない。どうしよう。やってみせてくださいよ。メタモン。これ裏は？これこれっすよ。え、ただでも俺分かった、法則が。見てください。これがこれ入ってるんだ。だここ多分全部売り切れすれば荷物出てきますよ。なるほどね。はい。そういう法則。何列あるけど。あれ一個一個なんかトラップっすね。じゃあ投資信じるよ。はい。一回さ、ここ売り切れにしようかな、もう。まあ確かにありっすよ。そっちの方がいいと思います。それ100回できるわけですからね。100回もできるんでしょ。そうっすよ。絶対売り切れにしようか、左側も。でもしさ、ここ売り切れにして左側に何にもなかったらやばいよ。でも逆に確率狭めれたってことなんで。確かに、はい、そんな詰め将棋すんの。現金でだどんぐらい入ってるかっすよね、これ。だって上の列車が売り切れてるわけじゃないですか。まあ、確かにね。もし引かれてる可能性もあるからね、うん、こればっかりは。あ、1万円なくなった。早っ。どれだけ死ぬかも分からんもんな、これ1列が。1万円で開けようかな。1万円ずつ。売り切れてないけど。これ箱はいらないっすよね。箱は持ち去り禁止になってるんで。あ、でも回収っすよ。はい。あ、ミカルゲ、頑張れやろ。頼むぜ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 。ほい。ほいで。はい、じゃあ。おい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 、ちょっと待ってくれよ。1万円ですよ、これ。これは。まあでもまだ、序盤っすから。いや、序盤とかじゃないですよ。え、裏返し見た。裏返し見たっすか。いや、僕、ノーマルなんで、ここも。で、そこにある可能性じゃない、まあまあ、そこに愛はあるんかみたいな言い方やめてください。はい。はい。ポチポチや。はい。ゾロークだ。欲しいな。あげるわ。やったよ。これ、やばくない、マジで。今のところ5ですね。でこれ引き強とかそういう問題じゃないです、これはもう。大当たりがいいっていう、いや、典型的なやつかもしれない。お店がやばいかもしれない可能性あるんです、これ。まあ、あと佐々木さん引きの部分もあると思うけどね。ねえだろ、だって全部引くって言ってんだから。こちら。わー、ラティアスだ。うわー、これは。いいな。これだってレアしか入ってないですよ。ダブルレアすら入ってない。1万円使ってるっすもん。1万円で。うわー、きつ、これ。ゲットできたのはレアのみ。どうたくん、おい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 よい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 。最初当たってきましたね。まあでもとりあえずその左を売り切れにして何が出るか。僕正直これ 2,3 個で売り切れになると思ったんですよ。結構だから1列長いかもしれない。 2,3 個で売り切れたらやばいっすけどね、これ。爆跡じゃないですか。でもミモザさんをこんなところに入れとくわけにいかないんだよ、本当に。なるほど。あ、最初はもうこの世のミモザ救っていこうとしてるんですか。そう、ミモザがやっぱ一番タイプなんです。まあアセロラも結構好きっすよ。あれだ、結構あれだ、ストライクゾーンってなんかおかしいですよ、なんか振れ幅が。確かに上から下までいけないですね。だからみんなのストライクゾーンってこうじゃないですか。はい、僕はこうなんです。なるほど。でも上から下みたいな、こことかは無理なんなるほどなるほど。じゃあその真ん中ぐらいにいるサナとかは無理なんですよ。そうそうそう、サナとかも。ピンポイントで枠はあるけどピンポイントでつかないといけない。
だからもうこの人好きっていう。そうそうそう、そういうことです。はいはい、もう2万終わった。2万円で終わりました。え、20個買って、20個買って売り切れてないですからね。やば。いきます。ほいほいほい、やったもいい。え、ほい、レアノーマルか。やっぱりやばいぞ。やばいな、ミュウが可愛い。めっちゃ可愛い。映画版って感じするね、あれ。これはやばいな。あれ時期がさ、マクマスタールメールゴン、しかも翡翠地域かい。うわ、これはやばい。お、アブさんかっこいい。かっこいい。はい、バッカネズミね。はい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 。うわい、オーラティオス。はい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 、やばいやばい。はいはいはい、残念。はい、はい、今まで見たことあります？その2万円で何も光っ、もうレアのみ。ないです。ないっす。怖なってきたんだけど。まだオリッパの方が当たり入ってんじゃないか、セサス。いや、マジでそうよ。だって千円オリッパって普通にあるじゃん。セサ、あ、売り切れた。あー、来た。何個目？はい。え、で、来た。来た。え、重い。あ、何かに入ってました。確かに。うわ、じゃあもう確定に入っと。それで売り切れたの。あれ？一番最後に入ってる。なるほどね。もう確定です。心理戦ですだ。じゃあ心理戦だ、ほら。ガチ心理戦。これででも傾向見れるから。これで見に行きたらでもそういうことですよ、多分。そういうことだね。左から2番目に見ようかな。はい。そんなわけですよ。あ、本当。スリーブ入ってた。え？マジで。そうですか。ほらほらほら。ロード入ってる。ほんまや。ロード入ってる。来た。え、しかも1枚だけ。来た。え、1枚。当たりマークだ。これ、これ一発だ。これなんかどうか。これなんか。でもなんか。ミモザ？ちばれ。え、取れない。取れないってこと？え、おらへんで。え、2個しかない。2個しかない。2個しかない。もう絶対キハダ。え、そんなの見えたもん。あ、マジですか。え？行きます。はい、うわー、来た。キハダ。これでもう分からなかったぞ。ありがとうございます。確かにロケマサが欲しいんですよ。キハダね。やっと。いやー、じゃあもうここ行くしかないもんね。え、真ん中？ど真ん中行くんですか？うわ、これどっかに2万だ、俺もんな。2万で売り切れるってことは、どこ押したら名人？だから10万あったら5回分いけるやん。それそうっすよ、そうっすよ。そこ覚えたら、これいけるぞ、これ。だってもう次取れない引いたら確定ですよ。確定やな。だからこれもう本当に最後の当たりまで何もないんだろうね。それがちょっとあれです、きついですね。そうなんですよ。まあでもここでミモが引ければもう、そうそうそう、確かに。で、あとこれお金とかじゃないんで、ミモが無償ないなの、本当に。まあ推しみたいなもんですもんね。推し活ってことですよね。推し活、佐々木さん引き強いだからな。あら、確かに。もうだって際立引いてるわけですからね。どうした名人？スリーブ入ってました。あれ、え、ただローダーじゃないです。あ、スリーブまた来た。え、本当だ。なんだよその差は。多分担当者変わっただけの可能性あるな。もしこのガチャをやる人は最後まで売り切れにする覚悟でやらないと意味ないです。もったいないです。本当に嬉しすぎ。見てください。だって3万、ね、2万使って。3万円使いました。3万使ってキャダが6万払うもの。はい。でもリザードン出たらマイさん食らね。ほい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 、スリーブ気になるの。ほいほい、この辺はね。確かにスリーブ、ああ、来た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 、ないないない、スリーブ、え、ムーまで入れんなよ。光ってるから。おいおい、なんでなんだ、値段するんか、スリーブね、ちょっとするからって。おい、え、あれ、ムーマ、あれ、もしかしてこれヒントちゃうこれ。え、何のヒント？ゴーストタイプ、ムーマのヒントがある。どういうヒント、ミミッキュってこと？あ、やっと、どういうこと？誰これ、このモンスターボールのやつだけ入れてんじゃない？ああ、なるほどなるほど、新しいか、モンスターボールから入ってんすね。うん、あ、なるほどね。ってことはこのモンスターボールは、おい、おい、エンニュート進化系になった。おい、おい、エンニュート。はい。え、でもこっちは良くないですか、引くなら。めっちゃ折れてんだよね。折れてるってか曲がってる。状態は悪いですね。うん、状態マジでバツ。はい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 。はい、ガラル地方のサンダー結構どぎついな。どぎついな。あー、もうないわ。あー、まだ、でもまだ売り切れしちゃえばね。ここでミモザ出したらマジですごい引きやと思うよ。すごい、だって当たりやもんな、両方。はい、まあ行きますよ、真ん中をね。真ん中じゃないんかも。真ん中でね。おい、いい加減にしてくれ。小当たりがもう1万使ってんねん、こっちは。僕この間タクシーにね、こう乗ったんですよ、仕事の帰りに。
はい、まあ、乗るじゃないですかみんな。でそしたら、まあ、タクシー乗ったら携帯いじるじゃないですか大体、はいはいはい、携帯いじったら運転手さんに今なんか連絡取ってますかって言って、はい、いや別に連絡取ってないですって言ったらちょっと僕の話聞いてもらってもいいですかって言って、あ、はいって言ったら、UFO って見たことありますって言われて、いや僕見たことないんで、見たことないですって言ったら、実は僕乗ったお客さん全員に UFO を見たことあるかどうかを確認してて、はい、今622人聞いて150人見たことあるって言ってるんですよ。150人で、その人も UFO 4回見たことあるんですよ。で、その UFO って今 NASA でもう UFO 研究チームが発足したらしいんですよ。正式に調べますみたいな、はいはい、だから、あー、え、アウリケーター、アウリケーター、え、来た来た来た、これこっち見ましょうか。え、ちょっと待って、ガチやん、売り切れのとこで。ほら、当たりマークついてる、ほらほら、お前ついたやん、もう。でも一番最後なんだ。じゃあこれもういいわ、うん、いいよ。確かに出ないですもんね。ちょっと待って、待って、これ僕の UFO トークどうしてんの。切断されたトレーナーだったら、あー、裏目だ、裏ね、来たんちゃうこれ。トレーナーだったら、あ、あ、見えた、あ、見えた、あ、え、ミミキュ、どんな顔してるんですか、ごめんなさい。ダーン、うおー、ね、高いですもんね。これは僕めっちゃ好き。アセロラ好きですもんね。アセロラ好き。いくらでしょう。終わったわ。2万弱、うん、うわ、結構当たるやつこれ。え、どうしよう、これいけるぞ全部。だからなんならこれ全部引いたらだって元取れません。全部で10万ぐらいします。1万ちょいぐらいで出るよね。うん、え、もしかしたらめちゃくちゃ有料なのか。行ったのかな。ちなみに俺がもらったキハダ6000円とかだ。次はじゃあ僕もう狙い撃ちします。ミモザをここ、うわー、あそこね、いけるか、ほんまかな。まあでもリザードン出ちゃったらもうマイスさんだもんな。リザードンはそこまでつかへんやな。でもあれも、ね、結構良かったと思いますけどね。そうなん、ワンはしないぐらいじゃないですか。いい、 UFO の続き話して。ああ、はい、お願いします。あ、忘れてます。中でだからその研究チームね、もう取得したんですよね。公式でちゃんと調べますと、はい、っていうのが出てるぐらい UFO はいるとなってるんですよ、はいはい、でもその人曰くあれは UFO じゃなくてタイムマシーンだって言ってるんですよ、はいはいはい、みんなが見てるやつは、はい、UFO っていうのは宇宙人は絶対にいるけど、そんなこうめっちゃ近くにいないからに、もう地球になんか来ないと。あれはタイムマシンで未来の人が過去ツアーをやってて儲かるから、いろんな人たちがやってちょっとザルになってて人に見えちゃってるだけっていう。どんなんですか。すごいすごいすあれっていう話をしてくるタクシー運転手さんがいて。ちなみにその人何歳ぐらいだったんですか。結構若かったよ、40ぐらいかな。最初は、え、何言われるんだろうなと思ったんですけど、結構おもろかったですね、こういうこと言われるの。めっちゃ珍しいですよ、でもそんな。確かに最初本当に今携帯連絡取ってますかって言われて、なんかマジなんか勧誘されるかと思って。でも確かにその携帯連絡で何が関係してるんですか。だからなんかこうお取り込み中かどうかを聞きたかったな。あ、一応ってことね。UFO と通信取ってるのかっていう意味で聞いてるのかと思った。やばいよ。あなた宇宙人ですか。結構入ったね。意味嬉しいな。え、ちょっと待って、もうなくなりそう、お金。え、これで終わりだよね。あと4万しかない。いや、あと1列2列しか無理じゃん。確かに。一応名人があの見ててくれてるんで、下で、はい、当たり入ってるか、当たり入ってるか、うん、ないよね、はい。うわー、これちょっと怖いな。おっ、来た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 、当たりや、あ、当たりか、 あるじゃないな。え、テンスでも多分当たりですよね、今度テンスマーク的に。だこれはミモザなんで、本当に一回声聞いてみる。たくさんでも違うわ、本当に声聞ける。もう出たもんね、もうね、はい、え、何の声ですか。これね、違った、リザードン、マイさん、うわ、マイさん、リザードンだよ。おぉ、すごい経験の声。いきます、はい、ドン、わぁ、いきます、はい、ドン。え、おらへんやつや、誰誰誰誰、リーフィア、こわ、え、こわ、こわ、え、え、あ、わかった、じゃあ6個中の7個だから唯一の外れかもしれない。そういうこと、これ一番高いんちゃう、逆に。あ、逆にリーフィアってどうぞ見てみましょうか。シークレット、え、これレア度は SR か、SR か、おお、なるほど。販売価格が4000で売れてます。何でお前2000円とか、ちょっとやばない、大外れやな。こうなったらもう僕ここ行きますからね。うわー、そこ行くんや、もう。あ、そこの間行くんすね、逆に行く。やっぱ最初は左から2番目が正しかったっていう説、うん、僕基本的に昔からパチンコとかも左から2番目座るんですよ、マジで。へえ、それ当たるんですか。え、なんかそれが好きなんですよ、ジンクスみたいな。うん、最初は左利きですもんね。そう、左利きなんで僕。波
これ10万円ってマジ大金だからね、本当に。そうっすよ、ね、動画のためにやってますけど、プライベートだったら絶対やんないからこれ、うん、でもぶっちゃけガチャってめっちゃ良くないですか。おもろいよ。おもろいけどさ、この仕様分かったらやんなくない。やらない、売り切れまでっていう。一回でも止めましたね。確かにね。オリパとかだったらまださ、うわーってあるけどさ、これだってもう我慢ゲームじゃん。いつ売り切れるのか。ワンチャン持ち金全部使っちゃう可能性あるんじゃないですか。いやもう絶対1000円は残すって決めてんすよ。1000円は。でそれでだからもうパチンコとかもう負けたら1000円絶対残して最後ラーメンとか食わないといけない。最後まで打たないんですね。最後まで打たない、ちゃんと。だってどうせその最後の1000円では出ないんだもん。サンナイトだけはマジやめてほしい。でもそのサンナイト、スカーレットの一番の当たりですよ。いやでも僕これなんか、このサンナイトあんまり好きじゃない。なるほどね。うん。あ、来た。え、来た。おい、何しとんねん。うわー、見た。見たな今、見えた。完全に見えたな今、完全に見ました。え、最初見えてないですよ。もうこれバンで上げてないですよ。見えてないです。見えてないです。え、なんの声。え、一回声だけ聞いてみろ。なんの声。あれ、え、俺絶対今じゃないの。リザードンの声ですかそれ。キャーン。うわー、来た。リザードンや、かっこいいけど。びっくりした。朝の前さん、前さん、よし、あと2万円です。でここまで来たらここです。あ、真ん中、右から2万でいけるか。これ売り切れになってミモザじゃなかったらちょっとやだな。だってもうあと2列までいってますからね。3か。ほんと僕これマジで金ないんで、これなくなったら。もう全部のお金なんだ。佐々木さんの子供の生活費ですかそれ。ミモザだったらもう全部回収ですか。全部回収。だってそんな心も癒してくれるんだもん、保健師の先生だから。嫌なことあったら僕毎回ミモザに話しかけてるから。危ないな、最初ちょっと、まあ、ストレスがあった時とか。ストレスがあったら聞いてもらうんですよ。マエスさんにパワハラされたら一回帰ってミモザに。してないですよね、話しかけて。サネさん、でも俺も一緒です。いつもキハダに喋りかけてます、マエスさんにパワハラされたら。おや、マエスさん動画外だと結構エグいからね。ストレッチペーパー買ってきてか。一回も行ったことないですよ。一回も一回も行ったことない。これ最後っす、マジで最後。1万ラス1万。これ1000円残しとかないとダメですもんね。ダメです、ダメです。もう僕お腹空いて今やばいね、本当に。僕と前さんはね、本当にね、スマブラをタイマンでずっと2人で戦ってるんですよ、毎回。未だにやってるって。未だにやってます。やってますね。100連続勝つよね。まあでも五分五分じゃないですか。マジで五分っすよね。最近前さんと一緒によく帰ってるんですよ。お前さんが帰り行ってたのは、さいさんとスマブラ勝負して、あれに勝たないと前さんの1日のモチベが変わるらしいです。勝ってるか勝ってないかで。そうなの。言ってましたよ。まあでも接待はしないけどね。ガチ勝負ですもんね。うん、もうえラスト。やばいやばい。ラスト。これ売り切れへんかったら終わりじゃん。うわー。うわー。いっちゃいましょう、もう。ご飯代。いや、このご飯代で売り切れたらもうだって最高っすよ。だって見事引いたのね。いけ。うわ、売り切れた。どっちで。え、どんなすごいやん。これ出したらやばい。出たらやばない。やばい、ガチでやばい。これで出たらやばいな。かっこいいやん。挑戦しすぎっすよ、それは。すごいけど、これで引いたら。これで出たらやばい。一回名人に見てもらおうかな。名人見せる。俺も見たいっす、俺も見たいっす。もうほぼリアクションわからんもん。ドゥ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 。ラストで引いたからね、これは。嘘でしょ、嘘でしょ。え、ちょっと待って待って。え、そっか。あ、これはやばいな。メジ鳴き声やってよ。鳴き声か、うん、でもあ、僕のイメージっすよ、うん、絶対見ようだったら絶対そうなんじゃない。まあ、いきましょうか。メジ、一応鳴き声ちょっとやってみて。ブラッキーは、うん、あ、でもうん、はいはいはい、結構高いんだから。あ、もう泣き声とかじゃないもんね。確かにね。だからちょっとそんな変わらないけど。いい、はい、お願いします。ドン、やばい。やばい、すごっ。やばい、なに。でも見ながら始めるせーの、はい、ドン。引き強よ。でもコアをかけたらこうなるんや。そういうことだ。自分のすごいな。怖いんだけど。すごいわ、最後のせいだよ。すごいさ、マジですごいよ。しかもミモザ引くっていう最後の最後に、うん、ということで今回は10万ちょうどで、UFO の話でした。高評価とコメントよろしくお願いします。